さあ、よっさんじり。いいよ。まずは自分の1位抜けを目指してと。あれ、確かに大胆措置。マジか。橋の苦しい展開、そしてストライクの打ちどころも素晴らしい。よっさあ、逃げて、橋から逃げて。裏。マジか。橋を継続。ちょっと待って、NL の完璧な攻め。足に大パンスキャノンスパイクの足返しで、どういうことですか。ここも NL が本領を発揮。やばいやばい。よっさ落ち着いて、OK。はいはい。ギアがかかりきる前に。ナイス後ろ投げ。自分の展開を作りたいよさん。落ち着いて風波を溜めながら。いいよ、いい出し受け。さあ強化ストライクもあるので下も意識しつつ投げを借りに来る。よく打った。今日当たりますね。当たりますね。いいよ。恐怖から無理やりやつをして、はいはいはい、これはいったでしょ。とはいえあと一撃もらうと NL もリーサルが見えると。打ち切り。いいよ。投げまだ大丈夫そうですね。当たりどころが悪いと。これやばい。あ、これはスパイク CA はまずい。いやよっさ頼む。オッケー。しかしここははいで確定なんですか。前に来る。風波のため見逃しません。うわー、ミストアッパーカウンター確認。いって、そしてこの打撃のプレッシャー。よっさスパイク。いいよ。さあ、オリを止めている。さあ、反撃への下ろしとなるか。はい。中風波から炎山 EX 風波あるよ。まだトリガー残っている。じゃあ空波から無理ません。チャンスはあるが被弾はもう許されません。ここで風波をためられたのはでかいが打撃中風波確定になってしまう。さあ、これでエネルがマッチポイント。後がない予算。いいよ。上から攻めていく。歩いて中足一つ一つのプレッシャーが凄まじい。さあ、エネルの画面足。マジか。投げ捨てる。よっさをつけ。しかしここでスタンチョ回復しつつ画面中央へ。あっと、ここも投げの空振りクリティカルアーツ。まだ残ります。打っていくな。